ません、お願いします。山本さん。山本さん、お願いします。危ないでもらっていいですか。危ないので。はい、前のめりにならないでください。列の方、列の方、押さないでください。ここちっちゃいお子さんも後ろの方は再意識出さずにね、もう諦めてくださいね。前の方倒れそうですんでお願いをしてます。はい、前のめりにならないようにしてください。本当にF1 だけに限らずね、モーター本日はご来場いただきまして誠にありがとうございます。楽天となっております。
数に限りがあるからお早めにお早めにじゃないと。だから今日来た金曜日の皆さん絶対いいですよ、早めに。今ならね選べますからね。ぜひぜひフルコンプリートでもいいですし、ぜひご購入いただければなというふうに思います。勝って、優勝が常にこう目指せるところバイザーステッカーが赤色でホンダになってますので、それから正面がレッドブルの方が山本ラム選手のヘルメット入ってやっぱりレッドブルと車乗るとレッドブルを受けるっていうのにいかがでしょうか。Well, I just arrived. I just landed. いやもうたった今着いたところなんですよ、実はこの鈴鹿に。そしてもう驚いてます。そうですよね。スケジュールがちょっと変わったんですいません。It's schedule is changing. Yeah, you can feel it's very humid. そうですね、おっしゃる通りスケジュールが変わってます。よろしくお願いします。さあそしてもうお一人ですが、メイモン・ウィリアムズ F1 デビュー12年前、国内外で現在は3つのカテゴリー、そしてルマン24時間2連覇、ルマンチャンピオン中島和樹さん。ちょっとお二人こうね、イントロデュースのところを簡単にしてみて、改めて、佐藤拓郎さん、中島和樹さん、お願いします。じゃあ座らせていただいていきましょう。ということで、まずはこの日を